町名比べ。昔、あるところに、東の猿と、山との猿と、沖縄の猿がいました。三匹の猿は、友達でした。ある日、三匹の猿は、散歩の途中に、握り飯を一つ見つけました。 沖縄の猿が、さあ、三匹で分けて食べよう、と言いました。すると、当の猿が、ものを食べるのは年上からと言われてるよ。だから、年上が先に食べることにしよう。山和の猿はどう思うかと聞きました。そうだ、年上から食べるものだよ、と。 ヤマトの猿が答えました。それで、今度はヤマトの猿が、それじゃあウの猿、君の年はいくつかと聞きました。ウの猿は、私は自分の年はわからない。私が生まれた時には、天と地はくっついていたよ。と答えました。 の猿が「それじゃあヤマトの猿君の年はいくつか?」と聞くとヤマトの猿は「さあ私も年はわからない私が生まれた時は海の潮は貝殻の一杯しかなかったよ」と答えましたそうしたら塔の猿とヤマトの猿が「さあ次は沖縄の,の猿の番だ」と言いました 沖縄の猿は、もう言うことがなくなって、ああ、握り飯を二人に食べられてしまう、と思って泣き出してしまいました。それを見た東の猿と山和の猿が、なぜ泣くか、早く言わんか、言わんか、と言うと、沖縄の猿は、ああ、私の孫が生きていたら、お前たちと同じ歳なのだがな、 と泣きながら言いました。東の猿とマトの猿は、孫と自分たちが同じ年と言われたので、沖縄の猿が一番年上だと認めました。それで、沖縄の猿が一人で握り飯を食べたそうです。